はいどうもご安全に青函溶接職人カジチャンネルのカジです。今回はマニアックの中でもさらにマニアックでディープなティグ溶接について解説します。隙間ができたところをティグ溶接するときってうまく溶接できないことはありませんか？よく現場での当て板などを無理やり貼り合わせたりして結構隙間が空いてしまって無理やり溶接しなければならない場面があります。ありませんか？ありますよね。ビードがボコボコになったりしてやれやれなんてことになってしまいます。鉄ならまだいいのですがステンレスとなると隙間のあるところのティグ溶接はどうもうまく溶接できません。もちろん下ごしらえや仮付けの時点で隙間なく健全な溶接ができるように施工しなければならないことが重要だということは分かった上での話です。現場などでどうしても隙間ができてしまって溶接しにくい時に役立つ一風変わった溶接法バックハンドティグ溶接をご紹介します。そしてこの動画を見つけてくれてありがとうございます。あなたのコメント、チャンネル登録、高評価など皆さんからの反応が私のモチベーションです。質問、感想、何でもいいのでコメントいただければ幸せます。はい、それでは早速行ってみよう。はい、今回はバックハンドティグ溶接を解説します。何それって思いますよね。これから順を追って解説していきますので最後まで視聴してくださいね。主にステンレスを溶接する時の話です。本来ならこのように板が取り付かなければならないのにやむを得ずこのように隙間ができてしまったところを溶接する時、山盛りビードにならない溶接方法を解説しようと思います。あくまで成功法の溶接方法ではなく裏技的な溶接方法だと思ってください。まずはこの動画を見てください。本来ならこのように板と板を溶接しなければならない状況だったとします。ところが何らかの原因で3ミリの隙間ができてしまっているとしましょう。この部分を無理やり溶接するとこのようになります。ボコボコですね。このような場合どのように溶接すればきれいに溶接できるでしょうか。バックシールドができれば一番いいのですがそのような状況にない場合の話です。私はバックハンドティグ溶接をします。え？なんだそれ？ですよね。バックハンド溶接とは後進溶接のことです。後進溶接のことを英語でバックハンドウェルディングやライトワードウェルディングと言います。なので私はかっこよくバックハンドティグ溶接と呼ぶことにします。ここで前進溶接、後進溶接とはどのようなものなのかを簡単に解説しておきます。前進溶接とはこのようにアークの出ている方向に進みながらの溶接方法です。ティグ溶接は前進溶接が基本です。逆に後進溶接とはこのようにアークの出ている方向とは逆に進みながらの溶接方法です。棒溶接は後進溶接ですね。半自動溶接は前進溶接も後進溶接も普通に使いますが前進と後進で少し溶接特性が変わるので注意が必要です。例えば前進溶接は溶け込みが浅くフラットなビード、後進溶接は溶け込みが深く山高なビードになるといった感じです。他にもいろいろと違いがあるので気になった方は調べてみてくださいね。個人的には半自動溶接は前進溶接がいいなと思っています。さて話を戻しましょう。ティグ溶接のバックハンド溶接って思いました？そうですよね。普通はそんなことはしません。
しかしどうしても隙間が空いてしまった場合などはティグ溶接でもバックハンドで溶接した方がいい時もあるんです。では先ほどと同じ条件のところをバックハンドティグ溶接してみましょう。どうですか？全身溶接に比べてバックハンドティグ溶接の方がいい感じに溶接できていませんか？原理はこうです。全身溶接でも最初は普通に溶接できますが5ミリくらい進んだところで山盛りになってきます。この原因は裏側が酸化しているからです。ステンレスは裏側が酸化するとビードが浮き出てくる感じになり奥から溶着しづらくなるので結果山盛りなビードになります。最初の5ミリくらいはトーチから出るアルゴンガスが裏にも影響しているので普通に溶接できます。しかしそれ以降はビードがあるので裏にはアルゴンガスが回りません。なので裏側が酸化してビードが浮き出てきてボコボコになるというわけです。裏側を見てみるとこのようになっています。そこでバックハンドティグ溶接をすると多少なりともアルゴンガスが裏に回るので奥から湧いてくれてビードが浮き出てはきません。注意点としてはアークを切った時にクレーターができて欠陥になりやすいので確実にアークを切ったところからスタートするようにしましょう。裏を見てみます。このようにバックシールドした時のようにはいきませんが明らかに全身溶接とは違いますよね。右が全身溶接、左がバックハンドティグ溶接です。では試しに8ミリのステンレスに60度の貝先を取ってルート間隔4ミリで溶接してみます。全身溶接を試した後でバックハンドティグ溶接を試します。全身溶接ではこのようになります。裏を見てみるとこのようになっています。次にバックハンドティグ溶接をしてみます。このようになります。
全身溶接とは明らかに違いますよね。裏側を見てみます。裏波がきれいに出るとまではいきませんが、全身溶接した時と比べればこちらの方がマシですよね。使う場所は選ばないといけませんし、決して正攻法の溶接ではないので溶接屋さんに怒られないといいのですが、とにかく隙間が空いていて溶接するとビードがボコボコになって困った状況の時は、この動画を思い出してバックハンドティグ溶接するのも一つの手です。最後に SS の場合も試してみました。 SS はバックシールドがなくても裏波を出すことができるのですが、少しでもアルゴンが裏にある方が綺麗に裏波が出ます。まずは普通に全身溶接で溶接します。残り半分をバックハンドティグ溶接します。どうでしょうか。バックハンドティグ溶接との違いがあまりないですね。もう少し違いが出ると思ったのですが、皆さんもいざという時のためにバックハンドティグ溶接にチャレンジしてみてくださいね。今回の動画はどうでしたか。バックハンドティグ溶接はかなり特殊な溶接方法だと思いますが、現場などでは使える場面があるのではないかと思い動画にしました。当然隙間のないように仮付けをするのが一番だと思いますが、この動画がどこかの場面で役立つことがあればいいなと思います。はい、質問感想ありましたらコメントください。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、ご安全に。